俺の名前は田中かのた。ある高校の美術科に通う高校2年生だ。将来は漫画家になりたいと思って絶賛勉強中である。そんな俺には同い年の幼馴染がいる。名前は藤戸美希。物静かで不思議な感じの美少女。付き合いは幼稚園の頃からと長く、今は同じ高校の同じ美術科に通っている。家も隣近所だから昔から仲が良かった。見た目もそうだが性格もいいから中学の頃から男子からモテまくり。かくいう俺もそんな美希のことが好きで、中学2年生の時に告白。で、結果は。ごめんなさい、今は絵に集中したいから。と言われて、あえなく撃沈。ミキは昔からズバ抜けた絵の才能があって、幾度となくコンクールで金賞、最優秀賞を受賞。同年代からは天才と呼ばれ、畏怖されていた。ちなみに、俺が絵を描くことに興味を持ったのは、ミキの影響だったりする。あ、ミキだ。放課後、図書館で漫画の勉強をして家に帰ろうとした道中、美術室でポツンと一人だけ残っているミキを見つけた。真っ白なキャンバスとにらめっこしているみたいだけど、何をやっているんだろう。ミキ、何やってるんだ。あ、かなた、絵を描いてたの。絵を？キャンバス真っ白だけど。それはちょっと何も思いつかなくて。詳しく話を聞くと、ミキは去年くらいからスランプというやつに陥っているらしい。前はそれでも描けていたみたいだが、ここのところはひどくなっているのだとか。学校を出て二人で並んで帰路を歩く。そっか、スランプか。何も浮かんでこないの。もうすぐコンクールもあるのに。はあ。と、ミキがため息をついたタイミングで電話が鳴った。どうやらミキの電話みたいで、ミキは画面に映る名前を見て顔をしかめた。出ないのか？うん、お母さんからだから家に帰ってから話せばいいよ。ミキの両親は俺が小学生くらいの頃に離婚していて、今は母親と二人で暮らしている。何かあったのか？尋ねるとミキは困った笑みを浮かべた。うん、最近お母さんがいろいろお仕事を持ってくるの。実はミキは去年くらいから芸能人みたいなことを始めていた。ミキの容姿はそこらのアイドルよりも整っているし、美少女天才画家としてテレビや新聞、雑誌にも取り上げられている。何でもミキの母親、おばさんが無理やり始めたらしいのだが。はあ、絵のことに集中したいのに、お母さんが変なお仕事たくさん持ってくるから全然集中できない。今度はグラビアだって。グラビア？脱ぐんですか？エッチ。冗談だよ。ミキはうつむいて大きなため息をつく。お母さんは私をお金儲けの道具として見てるのかもしれない。それは言い過ぎじゃないか？うん、そうだったらいいんだけど。何と言ってあげればよいかわからず、俺は困ってしまった。こういう時ビシッと何か言ってあげられればいいのだろうけど、俺はミキほど絵の才能に恵まれていないし、コンクールで入賞もしたことがない俺では大したアドバイスなんてできやしない。芸術は才能の世界だ。だけど幼馴染がこうして悩んでいるなら何かしてやりたい。スランプとか家庭事情は何もしてやれないけどさ、嫌ならはっきり言った方がいいと思うぞ。家を出るのも一つ手だろうし。家を？でも私まだ高校生だし。いや、もう高校生だよ。やろうと思えば大概のことはできるんだし。例えばおじさんと暮らすとか。お父さんと？うん。ミキの父親は離婚した後もミキと会っている。母親よりも仲はいいらしく、いっそそっちで暮らしたらいいんじゃないかと思って提案してみた。ミキは少し悩んだ後、でもお父さん今は再婚して子供もいるって言ってたしな。うん、でも考えてみる。そんなこんなでお互い家の前まで着くと、ミキの家の前でおばさんが仁王立ちしていた。おばさんはミキと俺を見るや否や、ミキ電話にも出ないで何をやっていたのと突然怒鳴りつけた。おばさん落ち着いてください。うるさいわね。家のことに首を突っ込まないでちょうだい。
まったくお隣の田中さんはお子さんにどんな教育をしているのかしらね、などと言われて俺はカチンときた。俺がどう言われても構わないけど、母ちゃんや父ちゃんをバカにするなんて。俺が言い返そうとすると、それをミキが手で制した。ごめんなさい、お母さん。まったく。ほら、さっさと来なさい。これから写真撮影と週刊誌のインタビューの練習よ。あの、お母さん、もうすぐコンクールがあるから、絵の方も。はい？コンクールで入賞もできない絵を描いてどうするのよ。そういうことは入賞できる絵がまた描けるようになってから言いなさい。バカ言ってないで、早く来なさい。はい。と、ミキがおとなしく行こうとしたので、俺は彼女の手を取って止めた。いや、これは行っちゃダメだろうよ。え？何？急いでるから邪魔しないでちょうだい。さっきから黙って聞いてれば、あんた娘のことを金儲けの道具としか見てないのか。そこからは修羅場だった。俺とおばさんで言い争いになった。おばさんは終始、娘は私のもの、どう扱おうが私の勝手、みたいなことを言っていた。道のど真ん中で騒いでいたから、ご近所さんとかも出てきて、もう大騒ぎ。最終的に出てきたご近所さんが仲裁して、俺の方は収まったものの、おばさんはまだ興奮しているみたい。ご近所さんに囲まれたままギャーギャー騒いでいた。ごめんミキ、なんか黙ってられなくて。ううん、もともとは煮え切らない私がいけなかったんだよね。ミキはそう言うと、興奮しているおばさんに近寄ってこう口にした。お母さん、私家を出てお父さんと暮らします。は？私はアイドルでもなければ芸能人でもない。私は画家として生きていきたいの。だからお母さんのところにはいられません。ごめんなさい。この今まで育ててやった恩を忘れたの、なんておばさんは叫び、ミキにつかみかかろうとしていたけど、それをご近所さんたちが止めてくれた。さっきの言い争いを聞いていたからか、おばさんを軽蔑の目で見ていた。その痛々しい視線に気づいたおばさんは顔を真っ赤にして家の中へと駆け込んでいった。それからというもの、ご近所さんたちに迷惑をかけてしまったので謝罪して回った。その後、ミキはこのことをおじさんに相談。おじさんと事情を聞いた再婚相手の人は心よくミキを受け入れてくれたみたい。しばらく時間が経ってからミキの親権変更が認められ、ミキはおじさんのところで暮らすことになった。一応高校は今まで通り通えるとのことでよかった。おばさんの方はあれだけ騒いだものだから、ご近所での評判が悪くなり、陰口や悪口に耐えかねたのか、気づけば引っ越していた。これにて一件落着かと思われたが、今日の放課後、突然ミキに校舎裏まで呼び出された。なんだろうと思って足を運ぶと、好きです、付き合ってくださいと告白された。突然のことで驚く俺、理由を尋ねると、お母さんのことで助けてくれたし、いや、俺はぶっちゃけことを荒立てただけというか。そんなことない、あの時私の代わりに怒ってくれて嬉しかったの。だから、あの、付き合ってもらえないかな。その上目遣いはずるい。こちらこそ、中学の頃から変わらず好きでした。ぜひ付き合ってください。あ、うん、それは知ってるよ。え、こんなこともありつつ、俺は漫画家、ミキは画家を目指して絵を描き続けている。